やはり大量に取って大量にやめていくという、まあ、今までの業界 の、まあ、悪い習慣ですけどね、そんなものがおそらくずっとこう横たわってましたし、でやめていくのはしょうがないというね、どっかこう諦めみたいなところもあったように思うんです。でそれをやっぱ大きく転換していくのは、まず我々の意識が変わっていかないとそうならないということで、我々の情報を正確に伝えるとかですね、採用する子たちのコミュニケーションの部分をもうちょっとこう厚くするとか、そういったことにちょっと取り組まないといけないなという問題意識がずっとございました。そもそもなぜ映像を作らなければならないなという問題意識があったかというと、やはり求人採用というものに対してもっとこう真剣に取り組みたいという気持ちもございましたし、その求人採用を一生懸命取り組むことで退職率を減らしていくということを公言して進めていきたいと思ったんですよ、宣言して。その時にやっぱその映像のツールというのは非常に重要だし、実際採用に来る子たちとかですね、まあ、我々が採用する人たちに対するインパクトとかメッセージ性はどの媒体よりもやっぱ強いという意識がございましたので、まあ、紙媒体では伝えれない熱いこう吐息というか思いとか、例えば目線だったりとかね、表情だったりとかね、そういう思いがまあ動画にすることによって視聴者にはすごく強く伝わってるのがすごくいいなって僕は感じました。やはり映像を作って、やっぱ映像を自分たちで見ることによって、やっぱ社員であったり我々の意識がやっぱ変わりますね。こういうふうな取り組みを我々はしてるんだということを改めて客観的に再確認をして、でこれをやっぱ正しく僕らもまだ見る学生とかですね、まあ、その他の方たちに伝えていかないといけないなというのは、そういう強いが重くなりました。思いが強くなりました。だってやっぱ採用の、まあ、例えばホームページを見直したり、ガイダンスの仕方を改めて見たり、面接の仕方をもうちょっと工夫してみたり、で面接した後の入社するまでの間はこういうふうにしようとかですね、いろんなその採用に対する方針が非常にガチッと固まってきたのは、やはり映像を作ったからこそな気がするんですね。はい、非常に感謝しております。実際に学生に見ていただいて、いただいた声としては、その採用した方が辞めないんですかっていうふうに聞かれて、でもその動画を見てると、こんなにもしてもらえるんだっていうのはすごく感想として持ってもらってて、本当にその動画っていうものが彼女の女性やったんですけど、背中を押すような一つの材料というか要素にはなってるんじゃないかなっていうのは強く思いました。本当に我々の社員の一員となってですね、取り組んでいただいたんです。あの2日間で非常に絆が生まれたのが良かったなと思いまして、その絆がこうやっぱこうレンズを通して取材になって、そしてまたその映像の一つの作品となって、それが非常になんかいい作品にしているなという部分と、で我々もそこに愛を感じますし、まあなんか点数なんていうのはもうプライスレスですね。点数はつけられないような感じがしています。すごく短い時間内に本当にその企業の特徴を捉えて作られているので、これはすごくまあうまいこと作っていただけるんじゃないかっていう期待感はありました。 できたのが期待を超えてました。ありがとうございます。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。